はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回ご紹介するのはね、目の前にあります、はい、まあこちらは輸送箱の状態なんですけれども、ではね、この輸送箱から出したいと思います。はい、ちゃんとね出ました。はい、ドラゴンボールから超激戦エキストラバトル、そちらの邪念馬ですね、こちらが届きました。はい、なのでね、今回はこちらをご紹介していきたいと思います。とりあえずね、箱の状態ですね、こちらを一回転させて見てみたいと思います。はい、回転させて見てみましたが、こちらね、箱が結構でかいですね。まあおそらく奥行きがあるんでしょうね。はい、エフェクトとかがあるんで、めっちゃ出来良さそうなんですよね、こちら。いやー、期待しちゃうな。じゃあさっさとね、ちょっとブリスターの状態まで持っていきたいと思います。はい、ブリスターの状態ですが、ちょっとね、まあ、歪みがありますけれどもね、下の方ね、はい、ちょっと回転してみます。はい、とりあえずビニールにねぐるぐる巻きにされているんで、ちょっとね状態まだはわからないんですが、早速開封してみたいと思います。はい、開封しました。では早速ね、本体見てみたいと思います。こちら、やばいぜこれ、マジで超クソかっこいいんだけどいや、出来ちょっとやばくないこれ。いや、素晴らしいな。いや、これはちょっと驚いた。最近のフィギュアーズゼロで一番かもしれん、これ。いや、すごいな、これ。とにかくね、もう塗装とかがすっごいちゃんとできてますね。陰影とかのね、再現もちゃんとしっかり再現されてて、すっごいですね。塗装がね、ほんと綺麗なんで、情報量がね増してる感じ。いやー、すごいね。しかもこのね、ドットみたいな感じでこうね移動できる、この邪念馬の移動技ね、これもね再現されてるのは嬉しいところですね。で、このね、ちょっとキューブみたいなグミっぽいやつ、まあ、原作でもありましたけれども、それをね切ってる感じでね、スパッて。で、これがそうですね、グミっぽいよね。で、台座、台座もねゴツゴツした感じ、岩ですね。それもねよく再現されてますね。で、この煙のエフェクトもクリアですね。クリアに白を塗った感じ。いや、すごい。で、この斬撃のエフェクトね、紫のグラデーションです。クリアパーツですね。十字バッテンみたいな、ね、かっこいい。で、この尻尾もね、毛先まですっごいしっかり作られてる。ところどころシャドウ吹かれてね、いや、すごいな。塗装がね、ほんと素晴らしいですね、今回は。いや、すっげー。で、肝心のお顔ですね。はいはい、肝心のお顔、いや、めっちゃよく似てる。再現度が高いぜ。いや、これすごいな。どっからどう見ても邪念馬だもんな。
この角度とかめちゃくそかっこよくて、めちゃくそかっこいいよね。いやすげえかっけえ、なんだこれ、やばいですねこれはね。でこれね、別でこのね剣ですね、はい、剣が付属してました。これをね取り付ける感じですよね。一応剣のね刺す向きがあるんでね、そこら辺注意しましょう。はい、で完成。いやーすっげえかっこいい。もう剣先まで入りきらないですけれどもね、画角に。いやこれはやばいな。あのね最初のあのデコマスの段階でね、めちゃくちゃか出来良さそうだなと思ったんでね、もうこれは予約せねばと思ってね速攻でポチったんですけれども、いや製品としてなった時にどれだけ劣化するのかなと思ったんですけどね、これ劣化してないですね。うん、そのまんま発売されて届いた感じ。うん、いやこれはやばい。ただね、ツイートなるあのゴジータがね、出来がめちゃくそ悪かったんで、いやーこれと並べたらちょっとやばいな、うん、見劣りしちゃうと思うな。あっちこうゴジータもね、このクオリティで出してほしかったな。もう今から作り直してほしい。いやーこれはマジでやばい。とにかくね、ドラゴンボール好きにはたまらないです、この邪念場。まあ、ジオラマ付きのね邪念場フィギュアとしてはね、ほんと唯一無二の出来だと思います。これはね、ほんとぜひ手に取ってみてもらいたい。うん、いやこれはほんと素晴らしい。ということでね、最後はね回転台座に乗せてね、うん、お別れしたいと思います。この機会にぜひチャンネル登録していない方はチャンネル登録よろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。